日本に皆様、おはようございます。待ってねー。うん。あれあ、動いてる。おう、シット。オッケーオッケー。あれね。消えなさい。オッケー。どうしよう。ぴょんぴょん。あれお、いいよ。オッケーオッケー。はい、皆様、おはようございます。よくぞ、来られた。久しぶりにね、生放送やっていきたいと思いますよ。はい、皆様、おはようございます。よ、初見さんかないらっしゃいませ。お、いらっしゃいませ。なんかさ、配信中の人が来てるような気がするんですけど、気のせいですよね。マッキーのせいってことで。じゃあね、今日はね、お久しぶりなんで、まあゲーム中心というよりかコメント中心で、まったり遊んでいきたいと思います。そう、最近ね、喉の調子がね、そんな良くなくてね、お赤面が。またむせちゃった。いかんでしょう。オッケー。じゃあなんかグダグダやってるのもあれなんでね。早速遊んでいきましょう。ああ、マスクしながら寝るっていうのもありなんですね。コメントはすぐ読めないと思うんですが、まあ、時々確認しつつ、やっていきたいのってあります。なんだろう、スクリーンショット撮るアプリケーション入れてるんですけど、それがね、いつも邪魔してるんですよね。オープニング BGM を終わりです。そう、多分、4ヶ月ぶりなので、忘れてます。まだここなの？やる気あんのかな？忘れてますね。これは。危ない。ほい。気づかれた。忘れてるね。これさ、呪術さ、あった何をするだ。ここ登れてこれたの？えー、えー、まあいいでしょう。どこ行けばよかったんだっけ？もう忘れてるんですよね。やばい。ちょっと落下ダメージ多すぎない？ほい。ちょっと待ってね。あははは、マーチ。危な。ちょっと今ね、見れないんで、多分すぐ死ぬから、死んだら見ます。それ投げ物じゃないでしょ。ただヒットは卑怯でしょ。いた久しぶりすぎて死んじゃった。
はいはい。いらっしゃいませ。そう。久しぶりの私です。どうも。久しぶりに死にました。許せねえよ。許せねえよ。やばいですね。久しぶりすぎていろいろ忘れてる。ダークソウルは、ちゃんと続けてやってないと、一気にクリアしないとダメですね。おーっと、びっくり。何もない。村人たちはここで何をしてたんでしょうね。こんなところまで飛ばさないんですよ。どうしようかな。ダンジョン駆け抜けるシリーズやりますか。ちょっと着地狩りは良くない。見たやめて見たやめるんだ。走れ、走れ。あ、どうしようかな。スーパーマー卑怯ですよね。よし。いた。ダメだ、これダメージ全然ない。持ち帰って。いた。ブンブン丸ともね。話しかけないんだ。うん。うーん。なんか怪しい。とんやり皆さん。あ、いらっしゃいませ。罰ゲームはやりませんよ。そう。いやーね、ほら、飲み物飲んでる時ぐらいにみんなね。サンパリあったっけ。あ、ないね。武器によるんじゃないですか。あ、こちらから開かない。やばい、忘れてる。どうすればいいんだっけ。なるほどね。ちょっとね、いろいろ忘れてます。衝突じゃないとパリできないんだったっけ。うん、もういらっしゃいませ。さあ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 。友人さえあれば、この先を思い出した。玉ねぎだ。玉ねぎ。あれ玉ねぎじゃないもしかして。どこだっけ。なんか嫌な予感がするんだけど。結婚がありますね。なんでここで死んでんの。怖っ。うんふふ。なんかおる。お。あ、まず。やばい。お尻小さいやつだ。あ、いた。まずい。こりゃ死んだな。逃げよう。
あばよ、とっつぁん。よし。私はこれを知っていた。なんか強敵がいる。後ろは、かかり火があるって。ダメでした。ほい。ミスった。ミスった。死んでしまった。なんてことをしてくれるんだ。ちょっとね、こいつの倒し方を覚えるために、何回か死にます。これ、あれが効くのかな？効かな！危な。痛いなぁ。やめたまえ。ちょっと、スタミナが。オッケー。はぁ。なるほどね。イルシールの直径。あれ。そうだったね、コメント落ちた。いらっしゃいませ。おー。ちょっと待ってね、今コメントがダダッといっちゃった。玉ねぎ炙りよ。それはエルフでしょ。ダークソーめっちゃ難しいですね。斧は良いぞ。いやーさーね。そうなの？元の外から投げたら OK だったの？いやいやいや、ほら、なんだきちんとしたね、フェアリーとしてね、そんな、不正はできませんよ。あれ、幼女なんか、ちょっと待って。なにこいつ何ちょっと待って。幼女なんか、コラボ言ってなかったっけ？幼女コラボにいませんでしたっけ？あれ、私の記憶違いでしたっけね？突然して降りちゃったけどよくないような気がしてきた。登ろう。これしたいやんけ。終わったんだ。いや、だってさ、考えてみてくださいよ。氷の弱点だったら火でしょ。そう思いませんと思ったんですが、ほら、なんかこの前、ずっと前なんですが、お肉食べに行った時に、あのなんだっけ、そう、炭火焼きのお肉のお店があったんですけど、ホルモン焼いてる時にめっちゃ火が強くなるんですね。で、その時に、店員さんが氷持ってきて、氷をやると、なんか鎮火できたんですよね。つまり、火は氷に弱いってことでしょうか？私が何が言いたいかわかりますか？私にはわかりません。おー、びっくりした。いたたたたた。頑張りよう、幼女。幼女コミュ障だからな。1、2。ドスコーイ。外した。
1、2、3、1、2、3、なんか毒なの？ちょっと、キモ。あ、本もなくなっちゃった。うるせえ。死んでないの？この先よく考えろがあるぞ。うん、うん。うわ、なんか来てる。いた。うん。やめて。なんか、よく考えろって下にあるのかな？もうないよ。なんかある。お、危なっ。何もない。あれ何もないの？これは。え体力足りなかったか。えー、なんか死んじゃいましたね。どうして死んじゃったんでしょうね。私にはわかりません。まあ、そういうこともあるよね。そう。なんだかよくわかんないけど。3、4、5。この、なんだろう。ちょっと待ってね。うーん。今、記憶っていくつあるんだっけ？スロット。うんうん。もういろいろ忘れちゃったんですね。ステータス。記憶スロットもう一個あんのかな？ちょっとつけれるかどうか見てきますね。魔法の記憶。もう一つ空いてる。これは、回復の施し。これを使えば使えるのかな？あ、違う。私ね、ダークソウル C、回復できるんだ。んこっちの方が回復するのかな？で、こっちは多分小回復みたいな。オッケーオッケー。回復が覚えられたってことはすごく強い。よし。ちょっと待って、今回、宣伝してくんのだよ。オッケー。行くぞ。いや、何も考えずにさ、進んでたんですけど、こっちの道で合ってんのかな？転送見てみよう。これいきなりの道、別の場所行っちゃってますよね。ロスト落ちてないような気がするんじゃけど。グンダちゃん、ボルド。これまだあるべ。うーん。戻りますか。うん。しまった。回復拾ってくんのせいだ。あれ、動いてる。はぁ。
こどこ？私、こんな道覚えてない。あっか、すぞ。ここはどこの箱庭じゃ。うん。どんな気分？危なっ。アイテムゲット。おなたに。おなたに。あれだったら、ブラボーだったら強かった。どこだっけ？今日の配信そんな配信しないよ。もうびっくり。そんななかなか、なにあ、そういえば、確かもう友達になってたよね。うん、確かなってたんですよ。た。お、オッケーオッケー。確か友達になってたはず。いた。よしよし。いやー、友達役に立つな。ズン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 。お、ちょっと君、フューチャー良くないよ。いや、この友人ほんとすごい命中率。あんま回復しないのね。この騎士しょっぱ。自主とかでもないの？こんだけ？あ、そうそうそう。あ、赤目先生やんけ。ちょっと待ってね、これ。あいた。3、4、5。おっと、危ない。死んだかと思ったんだけど。そうや、味方だった。ちょっと待って、コメントが。あ、そう、3D バーファクトリオ。あれね、私もやりたいんだけど、いくらだったっけ？そう。やらねばならぬものが大量にありすぎてね。やめて。解体っちゃう解体。あれや、どうやってジャンプするんだっけ？あれ？これ。これさ、丸ボタンで走って、スティック押し込みでジャンプってなかなか難しくない？ちょっと、設定変更できない。あれ？嘘。そうでしょ？まさかの、まさかまさかの、あんな、スペランカー死にみたいな死に方をしちゃいましたよ。これは恥ずかしい。
いた、たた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 。痛いんだけど、許さん。はいほー、いらっしゃいませ。フェアで、ダンジョンの外で遊んどるで。今の言語一体何だったんでしょうね。私が気になる。先生よろしくお願いします。はぁ。メイは強いな。おっぱはね。こんなところで体力使いたくないしね。おー、強っ。あや、いた。ダークソウル3さ、レストビンしかない。ゴミクス。レストビンしかないからさ、若干回復が許さへんぞ。お前な、私がな、どれだけな、絶対に、絶対に、許さん。死ね。いや、嫌な事件でしたね。でも私は元気ですから。そう、ダークソウルシリーズとかってさ、危ないじゃないですか。それのせいでね、ほえよ、へえ、ほえよ、へえで、私めっちゃ迷うんですよ。お、ハイコリ。よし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 。やっておしまい。聞いてくれ、教えた。教えた思ってたんだったら言ってくれないかな。ひどい。ああ、そう。いやね、なんだろう。私も、ダークソウル2は、あのなんだっけ、バット使ってたんですけど、これ絶対落ちるでしょ。ちょっと待って、チャレンジ。お、ちゃうね。設定を変えたかったんよ。ね、うーん、ジャンプって変えられなかったっけ。うわないです。ないみたいです。節の一骨。ガジャンプしてもダメだろうな。これ戻れるの。あ、戻れる。ほ。いやなんか、ほら、ダークソウル、捕まり上がりとかできないのが若干楽しみなんですよね。さて、全脈、皆さん、迷いました。攻略。パック、パック、パック、パック。こいつマジ嫌い。なんでこんな体力あるんださ。ほんと。アンブッシュしてくるし。卑怯なね。卑怯な罠を使っていいのは、ダンジョンハリーのみです。さあさあさあ。鳴き声がある。おいはいはい。
ーっと、ジャンプを、あ、いや、見つけた。あ、キャン。これいいんじゃなかったっけ？いいよね。オッケーオッケー。そう、ダークソウル2でこの、B のみでやったから、これに慣れちゃっててね。これいややつ。あーもうやめてよ怒るぞ。怒った。ケツバット。ごめんごめん。さあさあさあ。そう、さっきから死んでばっかだからさ。死んでばっかだから、あ、危な。死んでばっかだから、そう、ソウルが止まらなくて、だいぶ困ってるんですよね。さ、思うんですけど、このくらいの段差でダメージ受けってさ、弱すぎない？オッケー。よし、やっと慣れてきた。大釜。これはロマン溢れるべきですね。はぁ。いやね、ほら、なんですかね。罠を作る側としてね、罠に引っかかってあげないといけないなってね。そう思うわけですね。ちょっと待って。そう、いや、ダークスローのね、落下ダメージはほんと絶対許さへんでって。あんな段差で死んだなんて、ちょっと、猫の指輪が必要だぜって感じでございましたわね。ちょっと今、目がしょぼしょぼしてきたな。そう。無駄なリアルポイントがね。この先格好撃はないぞ。嘘つけ。この上横よ。やっちまえ。なんかありそうなんだよね。ないもない。こっちの扉に気になる。何があるのと。ババア。ここはあそこのショートカットですね。広いですね。そういう ?OK。はい、た。OK。道は大体わかった。OK。よし。思い出しましたよ。さあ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 。戻りましょう。そういうことか。
よし。さてさて。一旦戻って。うん。ちょっとレベル上げてきますか。あれちょっと今ね、待ってください。コメント再読みしてるんですけど。なんかサーバータイムアウトになっちゃった。というわけでちょっと。今は見えないけれども。シネマで最大 HP を増やす。どうしましょうかね。ポルト使って、ソウル使いますか。オッケー。はい。アクセサリーめっちゃ欲しいんで。アクセサリーさ、全然拾ってないですよね。まじないバラの体熟。体熟。ジュバーラ。あのさ、落ちてきた私の、あの頭かち割られたいってどんな願望なんですか。だいぶやべえでしょ。あ、びっくりした。えーっと、まず、そういえばさ、この VR チャットでさ、この人がさ、高速回転しながらさ、一人でやつ、アバターありませんでしたっけ。あれはめっちゃ笑った。今日か。今装備してるハンドアックス。必要アイテム足りません。何が必要なの。足りないね。蘇生にすればいいんだっけ。ウォークライってどんなやつなんだっけ。説明表示。こっちか。ああ。そういうこと。CD。マイナス77、75。それはまずい。必要筋力足りなさすぎ。まあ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 。あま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 あ。おしよからあって。Oh, by the way, if you find they can be without those flasks, and they'll all, really be careful. Be careful. え、そうなの。ユリアと交換できるなんて知らんへんが。いじめやーん。まあ、つら。どうしよう。セーブされちゃってるっけ。確かもうセーブされちゃったんすね、これ。あー、やっちゃった。
ジで、やってしまった。買えないかな。やっちゃったな。まあ、いっか。カリスマってなんだ？うわー、ショックですわ。ほぎー。まあ、やるんだったら自習でしょうね。あなんか落ちてる。それはうちのソウルだ。こういう時リセットできないのがきつい。お願いします。レベルアップ。どうしようかな。どうなんだっけ、これ。うんと。うん。うん。うん。呪術師って一番めんどくない？魔術師の方が良かったんじゃないこれ。ほぎー。リセットしてこようかな。どうしようかな。まずは、生命力を20まで振っときますか。で、筋力。あ、もう振れない。そう、多少のガバは仕方ないよね。この強さで勝てるかどうか。あ、来るよ。よーし。どこだっけ？そう、たもとたもと。たもとでダッシュ。お、いらっしゃいませ。そう、バランスよくないといけないっていうんにゃ。あれ、これでよかったっけ？あ、ここじゃない。こ。そう、クリアするまでね、見つけてないかがれ火とかよくあるんですよね。ダークソード。さ、こっちだっけ？ちょかった。さあ、始まりました。栄光へのウィングランです。どこだっけ？あっちかな、確か。ダメージが多い！だー！やめてー。さあ、逃げるのです。私は、できたー。
しかし、この先どうなるかわかりません。じゃ子供が痛い。うわ、キモお。さて、始まりました。おお、痛い。うわ、くらい。この雑魚、早く。危なっ。おほほほ。やめたまえ。あー、た。でかい。おーほほほい。おほほい。ん。危なっ。あ、やばい。なにこれ。キモ。ちょっとさ、どんどん敵が湧いてくるのやめてほしいんですけど、どうほい。ポス。あ、やめて。やめて。あー、死んでる。ちょっとあの、やばい。苦手なんですよ、ああいうの。これどうしようかな。よし、ダメージ軽減。し道具され。これを、この奇跡で回復すれば、いいんじゃないですかね。チーン。無限脇なんだ、やだ。でれーん。レストゼット。いやー、ダメージ少な。炎で焼きましょうかね。へい。ミスった。あ、いた。とにかく素早く。いた。危ない。さあ。よし。おー、なにこれ。これ効くのかな。お、あ、いた。おー、吹き飛ばされる。あ、痛い。ちょっと、だから、妨害するのやめなされ。これ効くの。
いや、ほんとわかんない。ターゲットにせいで動けない。危ない。死ぬかと思った。あれじゃあ使えないの？おーっと。お、壊せた。痛いじゃんね。あれか。なんか落ちてる。これダメージ食らわないとおかしいよね。なんか手が生えた。キモ。なにこれなにこれ。単なるダメージか。ちょっと連続攻撃が必要でしょ。やばいやばい。うわ、怖っ。あの手は攻撃しない方がいいのか。危な。お、なんか壊した。これ届かないよね。届いてる。お、よし。お、なんか、いや、たたたたたた。これ倒せんのかな？いた。やばい、やばいやばい。どうしよう。ちょっと待ってね。と、OK。ほ、ほ、よし。痛い痛い。食らない。後ろのやつ。ここね。お、ほい。待って。逃げよう。おーっと危ない。よし。なになに？はず。どこなのこれは。これが、これじゃない。どこあ、いったー。やめて。ちょっと、怖い。回復しとこう。あ、いったー。やめて。やめるとだ。やめるとフェニック。やばい。助けて。これじゃない。使用できない。まず、終わった。さようなら。いい人生だった。あれ倒せた？なんとか倒させたね。おー。もうちょっと死ぬと思ったんだけど、なんとか倒せましたね。危なー。怖かった。
あ、両手持ちにした。どうせ私防御しないから両手持つのが良かった。これ。なるほどね。まさか2回でクリアできると思ってませんでしたね。自分が一般人のことを思い込んでる人もいる。いらっしゃいませ。一部だよかな。どこしょい。ああ、あれ、ちょっと疲れちゃいましたね。いや、ちょっと緊張がやばかった。まさか勝てると思ってなかった。そろそろアクセサリーもあってもいいですよね。よし。あんなんですね。コメント見るために、携帯電話、スマホでね、YouTube 表示してるんですけど、それね、置く場所がいつも困ってるんですよね。これを外して、なんかね、机の上に置いてると、ずれて落ちるんですよね。罵倒してくださいって言ってる人には罵倒しません。さあ、どこだ。あった、かがり火。これは機関のコッペン。こんなずれるんやつんや。怒って。お、いらっしゃい。あれアーマードコアノリの、アーマードコアノリのおじさんも、なんかあっちの方にいなかったっけ？気のせいですよね。さあ、嘘つきやろ？はい。あれ持っていない。なんか必要なものありましたっけ？他にもう何もない？何それ？ボス高前に来れるんだ。フォードリックもようねとる。フォードリックってどっかで聞いたことありますね。あ、こいつがフォードリック？フォードリック誰だっけな？覚えてない。はぁ。と。じゃあ、不死骸もある程度クリアしたってことかな。ロスリッククリアしたっけ？ゴルドンとかちょっともう一回行ってみよう。違う。ソウル手に入れたから強化しに戻らないと。ソウルがもったいない。さすがに9000ソウルロストしたの飽きますよ。そうなのか。さあ、ボタン、ボタン、ボタン。よし。というわけで、念願の、威力上げてなんか欲しかった。なんだっけ。威力を、ちょっと、威力を上げてった方がいいかな。
記憶するとどうやって増やすんだか覚えてないんですよね。どうやって増やすんだっけ。あれや。あれあっちの。はい。あ。これをどうやって増やすのか教えろよ、この野郎。なんか防御力だな。うん。オッケーオッケー。あ、手に入れたアイテム見てなかったですね。辞書が新たな辞書ってどこだっけ。あ、これですか。how gracious. Let I only. 人間違い。なんか新しいの触れてる？触れてないような気がするんですよね。こう。どうしようかな。Be sure to bring more souls. あ、記憶は集中力なんだ。あ、でも、正直、2と違って、そんな記憶スロット増やしても使える魔法増えるわけじゃないから、そこまでいらないんだ。これなんだっけ。こいつのやつ。やっぱ物理カット 100% 以上に使えるものないよね。あ、なるほどね。はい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 。不死貝もああ、不死貝の確か鍵買ったから、なんか、いける箇所増えたのかな。ちょっと若干声見てきます。なるほどね。じゃあ、普通に、なんだろう。器用貧乏みたいな形になっちゃうのかな。あれあ、ミスった。痛い痛い。私は犬は好きですけど、しつけのなってない犬は嫌いなんですよ。
こどこでしたっけ？覚えてないんですけど。あ、これね。あれ、こんな場所ありましたっけ？覚えがない。トゥルルルトゥー、トゥルルルトゥー、トゥルルルトゥー。多分来たことあると思うんだけど。確かあそこになんかいませんでしたっけ？寝すぎても眠い。そう。寝すぎても、眠いらしいですから。ほら。ほら。おい、こら。バボ犬が。はい。やっぱ立てないとね、きついよ。たもとからのやつか。なるほどね。違うな。おや？ Oh, then it's true. A champion to be. I am Yol. Somehow, well, perhaps my say, champion. I was once a sorcerer. Oh, I should be dead. You. 消えた。なんか言ってない？金亀のコッペン。なんでこれみんな死んでんやろね。もうついてないのはこいつがペットになってもな。そいつは困る。てれってってれん。あ、代わりにあるやんけ。これは不注意あり。なるほど。こっから先はもうないのかな。ほら。あれ、こんな場所来ましたっけ？覚えてないんだけど。あそこにドラゴンおるね。したいだけど。とりあえず下降りますか。もうすぐから混沌できた。どういうのはよく。やべー。なるほど。そういうことか。おい、こら。なんかこっちの道は見たことあるんですけどね。走ってきたんだっけ？じゃあもうここには用はないってことですね。OK。うまいうまい。たもとに行けばいいってことか。たもとよく行きますね。さっさっさ。あれ？ここにありましたっけ？地下、どうなんて。いた！
ダークソウル2を思い出すんですけど、ダークソウル2ってスタミナ消費もめちゃくちゃ多くて、全然ブンブンすらできなかったんですよね。あれ、ここだっけ？マジで思い出せない。いたーたたたたたたた。はっはっは、やっておしまい。ダメージ受けないって素敵。こっちこっち。ナイスー。そうそうそう。なんか同じところをぐるぐる回っているような気がする。そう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 。橋を渡ってネズミがいるところ？確かこっからですよね。こっから、なんか、確か、このところになんか地下道ありませんでしたっけ？あー、こいつら全したくねー。お、いらっしゃいませ。初見です？はてな。はてななの。あ、ババアおるやんけ。死ねババア。いた！ババアほんと嫌い。そこの、ここだよね、多分。あ、そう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 。ダークソ初見でございますわ。痛い。痛い痛い痛い、やめたまえ。この敵と戦えんよ。フロムゲアはバー強い。高血死一族。よし、使えた。ここであったか。いやーな予感。なんて書いてあった？もうただる者たちが。さよか。戦況装備も面白そうだな。重量ガン？うん。お、強靭度も上がる。ああ。中ロリは、軽ロリは絶対欲しいですね。というわけで、私、今日から、
制作、噛んだのでやめます。さ、ハルワード。やっぱさ、ダークソウルズって言うとさ、こう武器をブンブンしたりしないんですよね。まあ、今回は、今回は、呪術師を選んだので、あれですが、Oh, let's go! こいつら卑怯だな。タズに無勢的よ。そういうの良くないよ。3発。呪術。いや、ほらさ、なんだっけ。そう、あれは、ほぼ毎日練習してるんですよ。アメンボ赤いなゆえを、柿の木栗の木柿くえこ、ささげに巣をかけさしせそ、その浅瀬刺しましたって。待って。おおアメンボ赤いなゆえを、肝に怒り目を泳いでる柿の木栗の柿くえこをキツキコツコツカリコ焼き、ささげに巣をかけさしせそ、その浅瀬刺しました。立ちましょう、ラッパで立ち捨てと、とてとてたっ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 た、なめくじのものなにねねの、何度にぬめって何粘る。はとぽっぽ、ほろほろはひゅえほ、ひなたのお部屋に笛を吹く、まいまいねじまきまゆえも、梅の実落ちても見やしない。焼きぐりゆれぐりやゆえよ、山田に火のつくるいの家、来鳥は寒かろうらりれろ、レンゲが咲いたらるいの鳥、わいわいわっしょいわゆえを、植木や井戸がやお祭りだ。この先上が横だ。ちょっと待ってね。そういうことに振ってくるだけなんもないよね。何もないのほんと。つまんにゃ。次行こう、次。この先すごい何かあると。ちょっと待って、回復しとこう。何もないやんけ。何もないのマジで何もなかった。ここ来るになかったのこっちにある。この先だ、この注意しろ。まさか。まずい。これ。知ってた。危なかった。アイテムあったのでも取れるのかな気になりま。友情。この時夢みたい。神があるぞ。Someone there. The dark surrounds me, nibbles at my flesh, little creatures. So please. 触れましょう。Yes, there you are. And I am not embraced.
のり。Oh, forgive. I am Irene. I came to this land. Your touch has カ freed ボタ me に from なるために。 darkness. I am weak and unfit. But if it would not trouble you, 使いさせるよ。 I shall take. I, Irina of Carry. なるほど。君は一人じゃない。少なくとも私がいる。というかっこいいセリフですね。You've gone and rest. How very quick. Very well. I am Egon. I am allied to you for as long as and only for that. かっこいいよね、この What's 人 the も。 matter? I am allied to you for and only. こんな悪ぶっちゃっ I'm て。 allied and こういう人好きですよ。じゃあさっきのとこ行ってみますか。ちょっと待って、今他に行くたんだ。他に次第では、無茶なことはできない。3000か。3000だったらまあ無茶できるかな。ちょっと行ってきまーす。ダメだこれ。何をするだ。危なかった。ちょっと待ってね。そう。ダクトはね、ツンデレは信じていい。優しい奴は裏切り者。ツンデレは味方。あ、でも玉ねぎは味方だよ。何もなくない？なんかアイテムある？いや、いいんだけど。何もないじゃんね。わからん。全然わからん。イコアナがあるツールなの？ちょっと待ってね。そう。疫病ネズミはマジやばい。みんなも。あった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 。あれに当てられるかな？ハイスカー。ハイスカーな。あげないじゃなくてもいいじゃん。お。あれ？双眼鏡ないと無理なんだっけ？あれ双眼鏡なんてないし。クロスボウンって言ってたっけ？あれ？どうやって塗るんだっけこれ。あれ？やり方を忘れた。およよ。にゃ？あら？外して。わかんないな。もうちょっとしたかな？外した。
当たんないんじゃけど。濃厚すぎるのでは、私は。むずくない？当たんねー。当たりましたよね、今。当たってたよね。なんで当たんないの？おー、当たった。なるほど。両手持ち。あ、そう今、宇宙猫になってました。今、宇宙猫の画像をちょっと誰か表示させといてください。ほいーって感じになってました。いやー、ダークソウルは並びでいっぱいですね。びっくりだよ。さてさて。ここでの多分用事は大体済んだのかな。あれこれさっき、あ。じゃあ、玉ねぎさんが。あっちのルート取ってないんだっけ？ I help. いつなのとあんだよ。デーモン戦でさ、ちゃちゃっと押しようですよね、この人。か。多分デーモン戦で死ぬんじゃろうな。あれ？こっちじゃなかった。逆だった。ここだ。ここだ。同じこと言っとる。行くしかないよね。危ない。やれるかな？やられそう。あれ、玉ねぎくん。ちょっと入ってたよ、玉ねぎ。ジークだわ。ジークだわ。いたたたたた。よし。いたたたた。なんか外れるよ。でもクソ雑魚じゃん。多すぎない？確かに。sorry。どうしても集中しちゃうとね、静かになっちゃうんですよね。That was quite a performance. But you mustn't get in over your head. We unkindled must put our duties first. But for your valor, my sword, and our victory together. Proceed.
thing to do, really, after a nice toast. Oh, go, get the kill. あ、よかった、こいつ雑魚で。回復一切使わずに死にますね。なんかないかな。そう。ダークソウルなんか、これでもかというほど隠し要素とかいろいろ詰め込んできてるからすごいんですよね。こんなところに。ラージクラブ昔は強かったなぁ。今はどうだかわかんないけど。さて、どこが正解なのか。多分近くにかかり火あるはずですよね。危なかった。お、いらっしゃいませ。もう久しぶりでございます。そう。配信自体全然やってなくて、申し訳ない。なるべくやろうと思ったんですけど、なんかね、やろうとするたびに寝落ちするっていうね、不思議な現象が起きたんですよ。怖いもんですね。危な。あ。なにこれ。犬は聞いとらん。いた、たたたた。ははあ、びっくり。そろそろかがり火が欲しいんですけど。あ、金も。早くしとこう。いた。いた。ちょっとこいつ、射程長くない？これなんか変な投げてくる。紐。だいぶ気持ち悪い。ひとまず。かがり火どこさ。うお、ダブルババやん。オッケー。オッケー。9000を。9000を。うまいな。どっから来たか忘れてる。少なくともここじゃないよね。うん。マジで？
やってしまった。あいつ耐久値あるからほんと嫌い。そう、ない、そう。人間性の喪失だよ。いや、それひどい。走ってきてるもうクギーの歯に判定あんのずるいでしょ。ここめんどくせえから走り抜けよう。まずい。てれってれあれなんか無駄なルートを取ってますよね、私。無駄なルートを取ってる気がする。どこ行きたかったんだっけ死ぬたびにお酒一杯飲んでもいいですけど、そのお酒は誰が買ってくれるんですかね。私お酒持ってないよ。どこだっけ。やばい、思い出せない。死ねえ。ちょっといいんです。ほげー。あそこのところどうやって行くんだっけ。いや雑っちゃ雑なんですが、場所がわからなくなる。まずどこだっけ。やばい、わからない。くーちゃんはぐちゃぐちゃじゃないよ。やばい、マジでわかんない。そんな、これでお酒を買ってこいということなのか。ここちゃうよね、どう考えても。多分ちゃう。いや、でもなんかここな気がしてきた。でもなんか違う気がしてきた。なんか違う。どこやっけ。一度行った場所は思い出せないの。水路を越えたらまた橋。水路越えないといけないのね。じゃあ、あそこのルートで間違っちゃいなかったな。結局持ってくるわけなんですけどね。ガラスいやね、実際私がね、ゲームやってるとね、イントが急激に下がるんですよね。はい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 。ありがとうございます。いや皆さん記憶力優秀ですね。
あ、あいつ一人だけなんだ。こっちめっちゃ遊びしてた。めっちゃ遊びしてた。まさかのまさかですわ。あれあれ登れないんあったあった。いやー、完璧に見落としましたね。スポッて落ちましたね。あー、穴よ。評価しよう。評価。まさかの、これで落下とは思ってなかった。これで、これでもう一回乗ると上に行くんだっけ？あれ下なの？これわかんない。どういうこと？乗ってればいいのかなこのまま。これどうやったら上に行くようになるの？これ上はないよね。上あるの？さっき上行ってましたよね、私たち。あれわからへん。踏んですぐ降りればいい。どういうことなのだ？つまりこういうこと？あなるほど。なるほど。今までこのギミックは全く分かってなかった。いやー、賢いですね、皆さん。あ、ピッチャー、クーテトラ死亡。何やってんの？何やってんの、団長。いや、マジでこんなことやっちゃう？ああ、そういえば落下したんですね、私。ちょっとね、記憶がね、ほんと飛んでね、ソンってきてね、パーンって死んでしまいましたね。いやー、恐ろしい。いやー、恐ろしい。どっちが降り口だったっけ？あ、こっちこっち。あったあった。さあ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 。いやー、まさかやってしまいましたね。今の養生死って言うんです。養生のように死んでしまう。いやー、恥ずかしいでございますね。
まさかの養生しをしてしまった。ここにケバブあるやんけ。おー。学びを得てしまった。賢くなってしまった。賢くない？北の、期待。あおやめ出した。ああ、おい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 。こっちはなんだっけ。ノーバが駅前にある限り。どこだっけ。迷った。円環状の通路やめましょうよ。私が迷うんで。こっち先通りましたね、私。あれ、通ってない？通って。通った。やばい。こっちかな？こっちは何もない。いや、申し訳ない。私のインタが、ラン確保しているので、迷ってます。あれ？あ、こっちだ。いや、さっきから目がシャコシャコしちゃってね、ダメなんですよね。あ、いや。自分の尻尾を追いかけ、おいな許さん。そう。ダブルババアか。燃えろ。いた。よし。あ、やば。あら。こんなおばさんの抱擁はいらないよ。いた。これずるいでしょ、ほんと。突き進みたいな。はい、でも大丈夫です。もう、道も覚えました。もうスイスイといけるでしょう。いや、でもダブルババア卑怯だと思いませんかね。私もそう思う。いや、別に1枚抜いてもいいんですよ。配信の前の皆さんには全くもって見えないんで。実際、ね、
そう、ラフなスタイルでやっておりますので、どうはこうはだけど。ああ、anyway。あれ、逆だった。彼岸島。あや、村様いらっしゃいませ。ノラピーさんがさっき別の放送にいましたよね。ちらっと見てました。彼岸島っぽい装備って言われたな。どうなんでしょうね。笑っちゃう。いや、ほら、彼岸島っぽかったら、ゴーグルつけて、マスクして、丸太持たないと。両手持ちだったら大丈夫かな。丸太持ったな。ダメだ、筋力が足りない。オッケー。ちょっと落ち着きましょう。ははぁ。まずい。いや、彼岸島はね、コミックの、なんだっけ、表は可愛いね。表紙はこう、あららららららら、ありがとう、待って、待って、死んじゃう、死んじゃう、どうす、待って、それが。まずい、死んじゃう。ギャグのために、ラージクラブを持ったら死にかけました。ポイってるイメじゃないですよ。あ、やばい。ラブバーニング。お。あれなんでしないの？あ、死にかけた。いやでも実際になんか、丸太強そうですよね。この海一だから。母乳がの、母乳が飲みたいっていうのはあれもちょっと衝撃的でしたよね。気にね。丸太持った敵なんているんですね。で、こっから先どう行けばいいの？ここ？はぁ。あ、なんかあった。期間のコピー。これ帰ってことあった。えあ、なるほど。さあ、始まりました。おはようございます、皆様。クーテトラの放送へようこそ。今日はですね、ダークソウル3をやっていきたいと思います。このゲーム初見なので、とても緊張している状況ですね。さあ、なんでしょう、ここは暗い場所ですね。うん。
スあったでしょ。いや、樽の上に落ちてましたよね。今、樽の上に落ちてましたよね。うん。樽の上に落ちてたんだったら死なない。そう信じていた。そんな、ノラさんはやめてくださいよ。証拠を突きつけるだなんてことは。危な。コメント読みながら歩いてたら死にかけた。ジンに7分前ってこれ良くないです？私はそう思う。というわけで、さっきの死はなかったことに。私は死んでなかった。そういうことです。ここに、絶対に許さない犬が1匹、絶対に許さない犬が2匹目。いやー、あれなんですよね。ダークソウルってさ、最適化された動きをすればするほどなんか、死んだ感がありますよね。ほい。このおばさんほんと近づきたくない。あ、ミスった。待って。やばい。ちょっとか、なんでスーパーマンなんですか？やばい。こんな狭いところでババアと戦えるか。下手なボスよりこいつのが強いんですよ。よし。初見です。死亡するたびにお酒を飲んで、丸太でクリアする。待って、それはさすがにカオスでしょ。それはカオスじゃろ。いやー、おばさん一人だったらいいんですけど、二人いるとかさ、やめてほしいよね。なんかガシャガシャしたる。さあ、私ここ初めて来たんですけどね、どんな場所なんでしょうか。おや、こんなところに、もやもやがありますね。あ、なんとソウルが1000円もありました。これは美味しい。釣らない？トゲボー怖い。ほら、私、1回目でこんな風に着陸できましたよ。どうでしょう？いやさ、あ、ミラのベスト。ミラ確かミラって、いいな。あちょっと装備を見てみましょうか。重量重たいか。そんな重たいのは良くないね。装備重量。どうしよっかな。ちょっと格好重視していこう。核の放送なんね。帽子がないんですけど。割とかっこよめですか？
これは、いい装備が手に入りました。少ないこういうことがある。これかな。ちょっと待ってくださいね。これです。ゆかちゃん装備。何を警戒してるか。いや、いろいろです。オッケー。ちょっと頭装備が、またおばあさんがいい。あれこれ戻ってきたってことは、ここは、もう、クリアかなよーし。ウィニグラン。ちょっと、この、犬だけ。甘い。そんな攻撃で私が死ぬとでも追っているのかあっさりの闘争それでは、チャンネルは、その、ままにしたかったんですが、期間のコピーを使います。さよんなら。捕まりは、そう。いい剣入の道行きたくないな行きたくないなどうしろっちゅうねん。はぁ。このさっさらで、さよんなら。さらばだーそう、なんだろう。呪術師、術師って言ってるけど、結局は、斧振り回してる別に戦士ですよね。ちょっとさ、主人公よりかっこいいコンボを決めるのずるいと思いません ?7 連コンボぐらいしましたね。それに自分の攻撃力下がってるような気がするな。よし。そういえば、五錦勢って呪術師っているんですかねやめてやめるんだやめるなんか来てる。なんか呼んでるんだけど。来る。この放送ド S 多すぎませんいや。配信してる人の悲鳴を聞きたい人たちが多すぎて困るんですが、ほら、もうちょっと話せばわかる。穏便に行きましょう。いや、ここ入り口ですよね。これはなんかここになかったっけないね。おやおや。
あら、こんなところにアイテムが。あ。待って。待って。え？誰だこれ？誰これ？誰だこれ？オッケー。さっきの誰じゃ。満足よりやばいやつがいたような気がするんですけど。いやさゲスっていいな、ゲスられて良いやつだけって。いや、ゲスっていうのはね、ほら、一方的にゲスりたいもんなんですよ。そういうもんです。ほい、ほら。ほい、来たろ。やめて。ほい、ほら。こいつ体力多すぎません？ずるいよな。待って。みんな、やめて、ちょっと。それはずるい。一旦退却。これは戦略的撤退であって、逃亡ではございません。さっきの蛮族の方、帽子から見て術師って、ボーナーと思った術師どこにいるんですか？やっぱ、魔法安定かな。あかな。こいつだろ。後ろに向かって前進。いや、私は言いたい。ちょっとした崖から飛び出ただけでダメージを食らないでいただきたい。あ。でーん。君の道はひどいな。なにこれ。連続コンボしすぎでしょ。強くない？聞いたろって誰さ。連続連進だ。いいよ。今日は飽きるまでやろうかな。みんなが寝たら寝る。いやー、呪術は優秀だな。そう。私は、ダークソウル脳的に、こいつを倒さねば無限に湧くと推測した。さて、
私は今まで何をやっていたんでしょう。ちょっと記憶が定かでないですね。いや、クリアするまでなんて言ってないよ。あ、こんなところに、頭が。どっから来たの人これ見るのじゃないよね。ファッキュー。これが、私の勝利です。いや、余裕でしたね。肉立ち包丁。危なかった。いやー、やっぱ遠距離攻撃って強いですね。さすがにね、2回目だってね。山賊の相当かっこよさそうな名前してんじゃん。装備できないと。ああ、技量足りませんね。イザベラっていう人なんですね。一回見るだったら、いつのやつですよ。他にね。ちょっと待って。喉かぶってしまった。ついてにちょっと宣伝してこよう。よし。あれあ、生きてるって。オッケー。その箱ボルって一体どこの箱ボルですかね。いや、私の斧の箱ボルですよね。うん。私分かってますよ、ちゃんと。優しい。なんか来とる。3。はい、さよなら。あいつあいつ3。今さ、今、かがりにしらいましたよね。あ、大丈夫だった。オッケー。
いや、敵が無限負けするんだったら、こっちも範囲攻撃さ、もっと強くしてもいいですよね。うん、許せませんよ。うん、3。よし、残りビゲット。3号無双か。はい。あ、フォースどすこい。いたったってた。いや、だからさ、そんなさ、雑魚キャラが5割コンボしてこないでくださいね。あとで養生はボコす。養生は絶対許さない。やつらは許すけど、養生は許さない。人の悲鳴がんに効くって、おかしいじゃろ。奇跡を覚えよう。危なかった。Oh, hello. How do you do? I'm Anri of Astora. An- Kindled like you. This is Horace, a friend and travelling companion. Are you too in search of the Lords of Cinder? We're well along the road of sacrifices. Beyond the flooded woods lies Farron Keep, home of the Undead Legion. Further yet is the cathedral. We seek the cathedral, home of the grim Aldrich. We may go our separate ways now, but the next time we cross paths, may the flames guide. Oh, yeah, he's not very tall, but don't think ill of him. He is an upstanding. Without his help, I would have cursed this own. We are well along the road. Beyond the flooded, we make the next. May the.トロリン息子たち。この先、三振に注意しよう。やばい、霧のいいところが見つからない。飽きるまでやるって言ったけど。なんか、癒された。ダークソウルなのに癒された。おかしい。みんな、丸太持ったらこれ丸太じゃないやんけ。ランスかなモンハンのランスかなガガン。丸太じゃないやんけ。うわぁ、無理だなぁ。無理はやだなぁ。ダークソウルの鬼には嫌な思い出しかないんですけど。やばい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 。キノコ狩りとかそういう問題じゃない。なんかめっちゃ囲まれてんだけど。あ、こいつ弱い。いた。いやー、いつも思うんですけど。
モンスターデザインの人たちはよくこんな気持ち悪いデザインを思いつけますよね。火の力を得てる。あ、大丈夫、もう死んでるから。抜かりはございませんわ。墓を破壊する。墓を破壊する。墓を破壊する。やばい。ちょっと、この人たち丸太持ちすぎじゃない？待って。リーチは強さ。リーチは強さ。それはまずい。リーチは強さですよ。さよなら。ハッキューちょっと、何体いるの？おかしいでしょ。いやさ、開けた場所イコール敵がたくさんいるってことでしょ？そんな敵がたくさんいるとこに行きたくないと思わない？私は行きたくない。あれ、これどこまで戻ったの私。あ、あ、ちょっと待って。スマホが落ちた。待って。ほんま。痛かった。ふぅ、落としちゃった。スマホが落ちました。これ、ダークソウルなんで。ダークソウルは許されないんだ。またキノコ狩りしに行かないといけないの？おや？あった。ミスった。あった。あった。これちょっと、丸太見えすぎない？カニ？待って。嘘。話せばわかる。あんた何？ちょっと、破壊してたから、変なやつ出てきたんだけど、びっくりした。姫がおるやんけ。そういえば姫はもう、ダークソウル3クリアしたんだっけ？みんな早いな。誰か一郎の地球破壊用 BGM 流してください。ガニヤだな。お。本が効くのって何さ？木なのかな？さあ。まず、攻撃パターンを見る。
モンスターハンターの基本。攻撃は敵の攻撃を受けてから。そして、敵の利き手方向にはあまり行かない。そしてこいつに回転はあまりしない方がいいということが分かりました。強くない？え、戻るの？嘘。カニくんって逃げるの？そうなんだ。そうなんだ。ね。潜って逃げるなんて大名サタミじゃね？よし。いや、ほんとね、さっきからね、スマホ、あれ逃げたやつとまた復活するの？嘘でしょ？やばい、やばい、やばい。これ普通にガードした方がいいの？私から学習した。あ、よかった。いや、まさか即死攻撃なんてやってくるはずないですよね。危な。これ、ガードでいきましょう。これは、回避。カニ、ダブルは無理。いや、これは逃げるでしょ。はぁ。二体がかりとか、恥やないの。おかえりはいいです。こちらから、あっ嘘やん。やばい。こんなの、あんまりだよ。すごい感じじゃない？マジで逃げてた回復して体力を復活してくれたからどんだけひどいんですか？またここから。別にいいのか。ふぎー。危な。HP 回復したからよいしょ。本日の終わり技。ちょっとこいつ強くね？キノコ盾にすると、卑怯じゃん。いた。死ぬー。あいつ嫌い。危な。ちょっと
その格ゲーのような技はやめて。よし。だいぶ勝ってきた。こいつ強靭さがないから、勝ってきた気に殴れば、なんとかなる。なんとかなるなる法隆寺。エースとは体に示せ。あー、なるほど。守備が必要ってことはバックスタップってこと？決めてますね。ミスった。なくなってるー。はい、さようなら。いやーね、あれなんですよね。私、バックスタブいつも苦手でね、なぜか知らんけどできんのですよね。なんでやろ。あ、やば。いたたたたたた。ちょっと、やばい。農民程度に、こんな食らっちゃって。まずくない？3、4と。はぁ、どうしようかな。ちょうどいいところ。2時ぐらいまでか？マルタが強すぎるんですよ。いや、だいたいね、ほら、7秒かける、あ、いや、大きいや。落ち着きましょう。あのですね。私、これ今の私のガバじゃなくて、ここが水だったんですね。お分かりいただけますか？水だったんです。つまり、ローリングができなかったんです。つまり、私のミスじゃなくて、地形が悪い。そういうこと。いや、雑魚的なのにさ、マルタダッシュ使えって強くない？ミスった。あと、危な。なんだっけ、そう。このカニ、戦ってる時にさ、小さなカニがターゲットに移っちゃうせいでさ、戦闘がしづらいのなのでさ、なんかまたあれがおる。あ、ミスった。これ。こっちじゃない。こっち。でも、別にこっちも別に使うもんじゃないよ。あ、型。ちょっと待って。嘘。これは、あれですね。硬くない？めっちゃ硬いんだけど。の、うまくないかしらと。
ね、ね、ね。いい子だから、いい子だから。痛い。待て。ちょっと回避は卑怯でしょ。ね。薬草使うのはずるい。あ、やばい、やばい、やばい。あ、なんかこいつ止まってる。あ、やば。私は常々ながらいつも言っています。敵が父親を撃てるのはずるいって。食わないでください。あ。最速で死んだ。やばい、プレイが雑になってる。まずいですよ。そういえばさ、パッチのイベント、盗賊のイベント、なんか無視してたような気がするんだけど、なんか、大丈夫かな？若干気になってきた。そう。私はここは気になったので、ありますし。痛い。もうダメだ。もうダメだ。おしまいだ。なんでだ。なぜなんだ。ねえ、自腹さん2回でクリアしてましたね、私。ねえ、ボス2回でクリアしてましたよね。確か、なんか、軍だとかも割と少ない回数でクリアしてましたよね。なんで雑魚でこんな死ぬの？生きた。同じ技はクーデトラには二度と効かない。本日は10割。やばい。嘘やん。嘘やん。なんでやー。どうしてこんなことするの？あいつ嫌い。あいつ嫌い。あいつ嫌い。別に先生あげてこう。傭兵セットをしてみますか。そう、なんでこんな適
そうな、プレイになってるかというと、あれですよ、あれ。砂のあるじゃんって、なんでもない。足遅っ。畳み込むのずるいじゃん。すいません、ちょっとだけ離席してきます。すいません、ミュートで喋ってました。はい、ただいまです。サンドバックス殴ってリラックスはねねちゃんでやるまいし。ねねちゃんママか。ババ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 。ちょっと、つかみ技卑怯じゃん。ぬいぐるみだっけ。そう。そういえばさっき、傭兵の防御力上げたはずなんですけど、なんか全然防御力上がってる気がしない。あれだったら普通に、さっきの、この、聖職者セットの方がかっこいい。かっこいい。ルール無用の残虐ファイト。ファイナルベント。傭兵の双剣。双剣ってね、若干辛そうですよね。本当に関心があるとバランの種に。あれどうやって入ったの？入ってない。あれ、行き止まりもしかして。うっそ。この先、マジか。そういうこと？
はい、さよなら。私は逃げるよ。待って待って待って、嘘でしょ。嘘でしょ。まさかのさ、いや、まだ生きる前、待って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 。待って待って。いや、ほんと、待って。ね、話せば、わかりますよね。ほら。ね、話せばわかったでしょ。うんうん。カニやだ、カニ怖い。カニやばくないです？あんな、騎士様、カニ、いや、こんなさ、善良な、らま。やばい、助けて。死ぬ。死ぬかと思った。なんか、今日の放送だけでものすごく情けないことしか言ってないような気が。あれこれだと思うの。そうだ、こっちにはあいつらがいる。逃げろ。こいつら倒すとあんまり意味ない。そうですね。上がれるじゃないですか。クロス境だった。なんかカニ倒して意味あんのかな。カニ強すぎない？足はきついし。待って。嘘。もう、あいつ戦う気がしないですよ。よし。カーニャムジョーテ。さよなら。バーク。生きるから死ぬんだ。いや、私に加藤だなんて100年早いんですよ。なんか嫌な場所。あれどこにはならないんだ。毒になるのね、やっぱ。毒はやば。登れ。
これ、毒回復するの長くない？無理だよね、これ。どうしようかな。こっち行って、調べて。エストのかけら。うまい。で、入れてね。で、ここにある、くさび石。で、そこの島にある、あれを。まあ当たり前のように毒あるよね。ここはアイテムが多くていいですね。ポイズン。ポイズン。ポイズン。あー、毒は嫌だな。はい、そこ。なんかおったの？虫だけ。で、何がいるの？あ、ダメ、全然な。はっ、雑魚。あんなんで私に喧嘩を売ろうなんて、100年が早いんですよ。生きり芸人は良くない。生きると死ぬから。さてさて。あ、やば。何待って。あんた誰？うわ、キモ。何この産地が騒ぎそうな敵。あ、びっくりした。なんか、寂しい。そこの分にはあれば、深い。この沼深い。この沼深い。ガチャン。ポイズン。あっち側にも何かありますね。ここにカニとかマジで言ってんですか？あ、こんな気持ち悪いとこ嫌なんだけど。さてさて。ちょっと私はね、ここでね、はい、良いですよ。嘘や。嘘や。無理。無理。無理。というわけで、ちょうどいい時間で、ちょうどいいタイミングで死んだので、私、そろそろ、寝たいと思います。そう、これやりたかったの。これやったら多分街でも、普通に進めるはず。ダークソウル2ではなかったけど、ステップだったらいける。フロントステップ
なんかな。盗賊には、何あれ。やばいやつがいる。嘘でしょ。これじゃないよ。あれもしかしてここ行き止まり？嘘。まず。危な。あれ、私終わりって言ってましたよね。うん、終わりって言った。やばい。私は総理を回収しに来ただけで、あなたたちの住処を荒らす気はございません。なので、さよなら。これにそう、石化しちゃうんですよね、確か。どこにあるんだっけ？これのやつ。松明はわかんない場所は。あんなとこに道あるやんけ。あ、もったいないことした。太陽のタリスマン。あらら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 ら。あ、ダメージ入んない。日曜日の話じゃん。もう2時過ぎたからやめたい。そろそろロールをやりたい。早く死にたい。ちょっとかかりでからやりますか。よし。じゃ、はい。それでは、皆様、あれ？反応した。ディンディンディン。あんま反応しない。じゃ、それでは、皆様、お疲れ様でした。皆さんもね、もうね、2時だから寝ましょう。おやすみなさーい。バイバーイ。